トークとで自分がどれだけ真に投票してるかどうかを数値化しなきゃダメなんだって、自分自身で。あと、配信希望は必ず聞くから、配信希望って言ってください。そんなに信じてないよ。ああ、俺基本グレー出るけど。一人でもいるのに、続行ってのはないです。この人に。必ず配信にします。どんな理由でも。グレー基本は入れるけど、そんなにあんまり信は入れないよ。配信成立させて入れないとしたら、決されても狼が相方だから、強人でもいいから、怪しい、安泰なとこ行けばいいのに、なんか黒狙いで行って失敗するってやつらが多すぎて。そうだから続行してくださいとかはないです。基本 3CO で、それ飲める人だけ真の確率が高いのに3、4、3番目軽くするとかさ。全員が準備完了されたらありえないからね、もう。うん。もうわかんないけど、もうあの、怪しい、安泰なところから行けばいい。強人でもいいから、とりあえず安泰なところから行けばいいのに。選択しない場合、あの、余っている役職がランダムで振り分けられます。危険なところから行って、プロ一発狙いすぎるんだよね。強人でもいいから釣ったらいいじゃん。って思うんだけど、俺は。夜が更けました。真が生きてる方がいいはずなんだけど。そういうゲームだと思うんだけど、なんか一発狙いで、黒狙いで真釣るっていう、なんかね、基本グレー入れてるけど、なんでその人入れるんだろうっていう。いや、君たち発言セーターしてる人なんでしょ？俺パッション派なんでしょ？なんでこんな発言セーターしないんだろうって、本当に、あんまよく感じるわね。基本はグレーに入れてるから、あれだけど。だから、レースらしたやつは釣らなきゃダメなんだって。うん。レースラー自体をやってはダメだな。普通に黙って出た方がいいっていう風に強制してあげるっていう、みんなのプレイヤーのあれを。それが未来のために繋がるんだけど。人外もするんだから、それを。はい。占い師です。2番が白でした。まあ、あの、どういう感じでね、そのままパッと占い師として出るか。うん、ちょっと一回潜伏するか、まあ、出るか潜伏するかだけでしたけど、うん、まあ、もう一つ、あの、まあ、普段、あの、もう一つあるとしたら潜伏、あの、占いの結果を語るっていうのがあるか。人外率あんだからさ、まあ、今、自分の占いどうしようかなと思う中に、占い結果語るっていうのはあんまり頭の中に入ってなかったけど、そのまま出るか、あの、一回潜伏するかっていうのを考えて、まあいいかと思って、あんまり深く考えずにそのまま出ました。うん、いや、6、7、占いで6はないわ、まあ、いうこととしては、部屋村になったら、強人があり得るのが6の方でしょ。確定させて、霊能も1だったら騎士も進路をイメージしたら、出てもらうと。霊能が2人出たら騎士は出なくていい。役持ちに票を入れたがってない人の中に、もし太鼓が出る場合は、その太鼓が出るとこの、強人がいる。間には2進路いないっていうふうに考えて、当たり前なんだけど。当たり前なんだけど。6と7なら占うべきは票要素がない7だよ。黒か黒が出る人。だから、その占い先がマジで間違ってる。うん。ありえない。進路ってことでしょ、強人がいるってことは、グレーにいるってことは。ってことは、グレーに入れたがる人が強人なんだから。役に入れたがる人は村なんだから。村か狼。どっちかなんだから。スライドも多分ないと思う。こんなことが何でもわかんねえんだ、占い先として。だから6なんだったら7占いなんだよ。ちゃんと理由はあるんだよ。6は強の要素があるから。グレーに行きたがってるから。30秒くらい使ってたって感じ。だったら俺目線困らないようにしてほしいの。俺目線困る占いされるっていう。ちょっと村にこうし7の色が知りたいから7占ってほしいのに、6占う人。マジで何考えてんだろうと思って。この盤面で白圧迫って食ったらね、どうすんだよ、もう。2分1なんだから黒狙いでいいだろ。もしかしたら真かもしれないけど。2分1黒狙いでいいのに、白狙いするって。何の意味があるんだよ、思ってることを口に出せば素直にいいんじゃないかなって。6、7で、6の方はグレー言ってるんだから、進路仮定すれば、強人だよね。どっちかというと。で、占うんだぜ、もう。疲れるわ。まさに偽っぽいなって感じで。うん。潜伏しようかな、結果語りしようかなと思って、意味わかんない。ね、出てきたらいいんだよ、もうそんなこと言わないで、うん、ね、うん、とりあえずね、34になっても1から取ろうかと思ってる、うん、で、まあ自分はね、役がね、潜伏するんだったら、その場合は、ね、そうだ、今ね、6番線と言って、6が役だ。ですね。まあ、確かに、まあ、普通でも大丈夫ですよ。これね、潜伏するなら、準備で OK ね。はい。だから、まあ、潜伏したかったらしてください。4番のプレイヤーが発言します。
はい、4番です。お願いします。村人陣営で特に使用ないです。直近の3番の発言、自分だけがプツプツなんかなって思って、一回タス切りって帰ってきたけど、まだプツプツだったから、まあ、3番は使用か何かあったなら、また1番の位置でまた言ってほしいかな。タス切ったんか。で、1番に対する2番と3番の精査がよくわからんって思ったかな。2番は率直に占い師っぽくないな。位置を2攻めで見てる。自分がその位置ならこうしてほしい、ああしてほしいって村に言うからねって言ってるけど、自分視点1をローで置いたら2番の普通にライン切りも全然あるかなって思ったし、3番もその2番に乗っかって1番が偽に見える、偽に見えるって発言残してるけど、別に1番って2周目の精査でよくない、グレスキ聞いてからでよくないって思ったんだけど、普通に1がローなら2もあるかなって思ったぐらいかな。はい。5番のプレイヤーが発言します。うん、そうですね。まあ、そうですね。まあ、1番さん2周目聞くしかわからないですね。まあ、3番さんの話があんまり聞こえないけど、まあ、怪しいんだからって言って村かもしれないし、狼かもしれないし。4番のように、1番に占われたくなくてすり寄ってる人外とも取れるしね。3番、4番、どっちとも取れるよ。うん。聞こえ、なんか、印象よく聞こえるのは4番だけど。1が死んだったら占われたくないっていう可能性もあるからね。だから、どっちとも取れるよ、3、4は。3番が占われてもいいんだから、村か狂人かとかなったりするかもしれない。1が死んであればね。だから、わかんない。対抗出てから考えればいいと思います。SG1 の村人残して白露釣りたいです。SG1 の狼を釣って、白い村人を残したいです。まあ、黒い人に入れたいですね。とりあえず、3番、4番ももう一回引かなきゃわかんないっていうか、まあ、1が1画したら、まあ、いろいろ変わってくるけど、対抗出で、どっちが進化って考えながら、3番、4番を考えた方がいいと思います。以上です。6番のプレイヤーが発言します。村人でした。役職特になかったです。1から5の感想として、まあ、1から5は、占い1人しか出てないから、別に特に、印象ないけど、3番は自分の役職はっきり述べてないですよね。1番のことを批判しただけで、3番が自分の役職多分述べてなかったと思うからな。今のところ3番が一番怪しい。で、その次、1番が本当の占いとはまだ思え。だから2周目でちゃんと自分が本当の占いやったら、考察とか、自分が本当の占いってことを証明してほしいかな。まあ多分このまま行ったら7、8、9で占い対抗出てくると思うけど、どっちを信じるか、2周目で決めていこうと思います。7番のプレイヤーが発言します。はい、おはようございます。私、霊能者でした。よろしくお願いします。まだ1番さんしか占い師出てませんけれども、もし対抗が出て2、1番目になったら、騎士は私声でお願いします。ただ、ものすごく使命がある占い師さんがいたら、そちらを守ってください。真の占い師さんの占い結果が一番重要だと思っているので、お願いしますね。はい。そうですね。5番さんが一番印象良かったかなと思っていて、確かに、1が真の時っていうのは、3番さんが、2番さんに便乗して1叩きをしていることから3強人っていうのも終えるし、4番さん視点で、なんていうのかな、1の死をまだ、新切りっていうのは、おかしいよって言ってたから、4番さんがローで、1が死の時っていうのは占い位置に上がりたくないっていうのも見えるから、それを言えてた5番さんっていうのは印象良かったですね。ただ、2番さんが私はあんまり格好言わないと思っていて、2番、あ、はい、じゃあ2周目頑張ります。はい。8番のプレイヤーが発言します。はい。まあ、そうですね。俺は4番さんの視点が一番近いかなと思ってるかな。はい。これはまあ9番で、まあ一番対抗で出て、まあもしくは潜伏占い師がいてっていう場合、まあ2番が、そこで一番の印象ガラッと変えて、そうなった時に、1、2っていうのもあるからね。2番が一番、まあ2番が一番を叩いたのって、俺は正直結構、まあ感情も取れたから、多分本心で言ってると思うんだけどね。はい。っていうところかな。そうだな。まあ、6番さんがちょっと色落ちがちょっと少なかったっていうところですかね。はい。
まあ、今んとこ俺は、4番が一番、面白いかな。9番のプレイヤーが発言します。はい、お願いします。村人陣営でした。どこのまま潜伏占いがいなかった1番が C、7番が C っていうところなんじゃない？私はちょっとまあ3番さんって発言聞けなかったから2周目1なんだけど、4番がやっぱり1番は偽で決め打てないって言ってるから、4番が怪しいんじゃないの？普通に。と思ったけどな。やっぱ占われたくないんじゃないの？だから現状だったら4釣りって思ってるけど。結構ビッタが1番のこと偽偽って言ってるから、それって結構みんな1番に占われる位置に入ってるじゃんと思って。だから4釣りでいいんじゃない？で、ほぼほぼ2で囲いはないです。強人面とかもないと思うけど、2が強人だったらそこでもう別に普通に使用すりゃいいじゃんって私は思ってるから。1番のプレイヤーが発言します。はい。一周回ってね、蜂が出てきたる感じなんで、まあ、蜂が狼で、9は狂人だったら出るかなぐらいで、で、出なかったから出たという感じで、まあ、8は狼だと思いますけど、だから、占い2の霊の1。まあ、7番が好きなとこ決めりゃいいんですけども、9が狼の可能性が、まあ、8、9、僕は8が狼だと思ってるから、8、9狼ってことはないと思いますけどね。8、9狼だったらそのまま8が出りゃいいんだから、8、9狼で9が出ると思ったら出ないから8が出たってこともないと思うんで、8が、で、9が狂人だったら、もう最初発言者の、一人しか占い師対抗が出てなくて、9が狂人だったら、9が占い師で出てた時の、狂人の最終発言者って、1と9の、で、占い対抗って強いから、9が狂人だったら出ると。9はもう占わずして白ですね。8オカミで前提ですけどね。だからまあ、今日は外側で、黒が釣れたら、必ず、もう、まあ、僕目線でも8釣りは終わり。で村目線でも外で黒が出たら、1、8釣ったらもう勝ちっていう、そんな感じかなと思います。だから、7番は、7番が釣り指定したときに、狼に釣り指定したら必ず騎士って言います。だから、騎士も騎士って言うから。でそこはもう7番が全部指定釣りするんであればね、指定釣りするんであれば、ちゃんとその時の対応全部やって、できるように今から考えておいてください。7番が、ここ釣りって言ったら、そこは、そこが騎士の時は騎士って言うし、狼の時は騎士って言うし、村の時は黙って釣られるかもしれません。あんま黙って釣られるかな。まあ逆に狼がそれで黙って釣られるから、村でしょアピールする人もいるとは思うけども。どこかっていうのははっきり分かってない。2番のプレイヤーが発言します。2周目になっても1番さんってなんか違うんだよな。俺は4番さんなんか指摘されたけど、俺は狼探す上で言葉の言い回しだったり、雰囲気だったり、誠実さだったり、すべてを加味して精査するからね。俺はそういう人なんだわ。だから別に叩くことは、別に LINE 切ってるって思われてもいいんだけど、俺 LINE とかないからね、村だから。ただそういうふうに思われてもいいんだけど、俺は叩くところは叩くんだよ。まあ、8番さんは、潜伏した理由っていうのは一応答えてほしいな。俺結構8神明でいいと思うんですけどね。1番さんの発言からも、なんか、8と1釣り切って勝ち確みたいなこと言ってたけど、意味が分かんなかった、そこら辺もね。で、9に対する精査が甘いなって思ったかな。9で人狼落ちると思ってる、俺は。で、なった場合って相方が、3、5、6になるんだけど、まあ、俺、スムラ仕様しますわ。スムラ仕様。はい。騎士出ていいっすよ。騎士出ていいっす。はい。まあ、俺が狼だったらこんなことしません。はい、言い切りますね。はい。なんで、8神決め打っていいと思います。4はあってもマックス強人だけで、だけど、まあいいや、いいでしょう。で、9番さんの発言で4番さん叩きっていうのは不当で、4番さん叩きだったら8番さんが4番さん印象いいって言ってることから、8番さんにもうヘイト向けるべきだったかなっていうふうには思ってるかな。なんで、9のローが課題かなって思ってます。なんで、9落としですね。3番さんは2周目の発言聞かないと分かんないって感じですかね。そうですね。5番さんは若干4番さんに便乗して4番さんが中では印象いいか。って感じかな。6番さんはまあ2周目かなって感じですかね。はい、今日は9落としかなっていうか。3番のプレイヤーが発言します。はい、そうですね。1番さんが2に白で、8番さんが潜伏して4に白ってことですね。7が例の字ですか、ちょっと。7の途中からだったんですけど、7、例の字ですかね。で、騎士が出てないんですよね。
で、騎士は潜伏を希望してるんですよね。その8番さんがね、本当にまあ、あと9番さんしかいない状態で、潜伏した理由っていうのが分かんないよね。ってなの安村修行さんなんでね。うん、いいや、じゃあ、二が騎士ね。どうします？まあでも、八釣りでいいんじゃないかなと思ってるけどね。まあ、潜伏理由が、ね、納得いったら別に、その時はじゃあ三でいいわ、じゃあ。うん。入ってないか。うん。三八なんで。四番のプレイヤーが発言します。このピカチュウ、リア強なのかな?38 のランだって。もう乗っ取りされたくないから号泣で騎士いるんだったらさっさと出てきてほしいかな。2番って普通に自分のスムラスカしてた人間じゃ乗っ取りされるよ、これ。号泣しか上位ないと思うけど。9番も9番で、5番が騎士なのなら。あ、やろ？でも2番釣ればいいじゃん。あぶり出しだよ、こんなんもう。9番はその、4が怪しくなる理論がわからんかったかな。1にするよって4は占われたくないのかなって、普通に占われたくないですけど、自分の白知ってるのに村に自分の白証明して何になるんですかって思ったから。自分は9番が釣りたいと思ったし、2番って5番がその4番の印象がいいっていう発言一切してないけど、5番も4は1に占われたくないのかな ?3 番は2周目だねみたいな話残してて3と4怪しむ視点ありましたけど。2番が狂人か人狼でやってるかは知りませんけども、普通に2番釣りでいい気がするんですけど。なんだろうな。6番は6番でしょっぱなスムラス化してるし、ここって訳すかす人多いなって思いました。もし、いやー、どうしよう。もう8番が黒、どうしようかな。1番占わなくていいからね。黒見つけてね。8番もちゃんと黒見つけてね。黒見つけてちゃんと精査してください。自分占い絶対いりません。5番のプレイヤーが発言します。うん。スムラスカしたり騎士で出てるから2番の挙動は強人。だから今日2釣り。うん。それでいいでしょ。片白だけど、行かなくていい。それとも396指定して釣られたい ?396 黙って2を釣れ。うん、村でもいいから。こんなプレイした人間は、制裁釣り。うん。今後ふざけたプレイしないために、今日は全員2番投票してください。うん。それにしない占い師はもういいんでしょ。いいでしょ。あ、1番は悪いけどね。狂人の可能性があるからこれ釣ってくれねっていう意味だ。別に1番の死を切ってるわけじゃなくて、2番はスムラから出て騎士を透かす。あ、まあ、あとはとてもじゃないけど思えないんで。スムラって言っといて噛まれないようにまずしてるとか。うん。3番と6番は分かんないんだけどね。村だったらね、訳すかすとね、まずね、騎士が炙り出されて君たちみたいなのに黒打たれんだぞ、偽物が。うん。だから、訳はすかさない。村のメンバーだったらすかさない。人外だけがすかすようにすればいいんだから。知らんけど4番が人外だとしても言ってることはまともらで。村でやってほしいけど。まあ、村だ、なんじゃないかなと思うけど、今日2釣りね。グレー行かなくていいです、2釣り。制裁釣り。もう観点も込めて。ふざけたプレイする奴は、たとえ負けたとしてもこいつを釣らなきゃダメなんだよ。こんなプレイする奴を片白だからって逃してたら負けるんだよ。未来のためにやるんだよ。こんな一試合のために、396、3分の1よりもいいじゃないか、もう。動きが人外なんだから。2番釣っていいんだよ。今日2釣り。狂人の可能性が大。うん。それで、2番行ってください。グレーメンバー行かなくていいから、1分も入れないから2番行って、もう全員が。はい。6番のプレイヤーが発言します。そうですね、なんか、訳すかしって言われてるんですけど、まあ一応ちゃんと村人で、ただの役職なしですよ。んでね、うん。まあ、騎士って出てきて、すかしてる2番さん、うん、釣ろうと思ってますよね。4と5と同じで。うん、明らか怪しいですね。うん。で、まあ3番も2周目になっても、うん、あんまり何言ってるかわからんかったし、で、逆にそうなったら、2番に白出した1番も、新占いの可能性結構低くなるし、うん、3番もね、役すかしたし、6番もね、村人で、うん、役職しようなしてたらね、つむらってことだから。あのね、
あのね、練習してくれ。山田さんどうぞ。うん。7番。362で10枚だったらいいんだけど、ドイヒすぎるわ。と 6番さん視点で、2番さん巨人に見えるんだったら。真面目にゲームやってんの、やんなくちゃいけない7番。今日2ずりでいいんだよ。1番さんが、真の可能性もあるのに、3番と6番は少なくとも騎士で出てねえんだから。2番は騎士で出たんだから。切れるのかが全くわからないし、もういいんだけどね、3番、6番はね、もうね、多分試合経験がないんだね。今は気をつけた方がいい、6番は。ただ騎士が、3番もか。まあ、2番さん指定してるんで、2番さんでいいと思ってますね。2番さん、9番さんを怪しんでたけども、9番さんの位置っていうのは、何かしら信用すると思ってるし、ね、9番さん視点で、特段来る要素っていうのも拾えてないから、どっちが神抜かれたら、はい、じゃあまあ、2釣りでいきましょうか。1が2番さんが村だったらごめんだけど、やってることが、村にないので、まあ、2からいいって、7番中心で頼むわ。7番中心で。簡単に白く見えたのって、やっぱり4番さんなんだよね。3番さんは、やっぱり手が向いてるし、あと6番さんが理由もなく8が芯なんじゃないかって言っていて、2強芯であれば1の芯もあるのに、4番とかみたいに役つかすことってダメなんだよってことが分かり出してくれば上手くなっていくんだから。でね、騎士と霊能の。いや、休みでね、この人たちを攻めらんねえわ。2番は多分100超えてるんでしょ、それは。これは釣りだ。これは釣りだ。指定が入ったんで、2番さんでいいです。これは釣りだ。あの、スマを透かす理由は、ま、ちょっと、もうちょっと説明してほしかったかなと思ってる。8番が死んだと思うんで、騎士は出て、8番さんのグレー。また白い位置で、スムラって言って噛まれないようにする今日、2つ待ってんじゃん。その後、騎士を出させる。あんま6番まあ、そこで初心者が狼か分かんないけど、どっちとも取れるわ、村とも狼とも、この人たちは。2番は意図的に強靭要素が満載。だから7番守りたくねえけどな。まあ、スマスカしてるんで、あの、乗っ取りはねえかなと思いますけど。ただまあ、4番の位置で5球が出なきゃいけないのは、まあ、正しいから、別に出るわ。そう、俺の発言だったら。2番を釣れればそれでいいわ。まあ、潜伏しない理由なんだけど、1番強靭の場合って、まあ、6、あの、9番が狼、2番で囲えてなかったら、どっちが死んだの？ただ4番にそんなにロー要素を感じねえけどな。ていうか、3球2がひどすぎるから。ひどすぎて、3球2がひどすぎて、もう、ひどすぎて相対的に4がね、俺8、4で囲ってる線もあるんだけど、7か、7、どうせ2なんて白だから8か1守る ?1 の方は神ないと思うんだよ。噛まれそうな感じ。芯切られてるから、8の方に、もし芯だったら入るだろうね。まあ1番が、味守っとくか。1か見起こったら8釣りゃいいんだから。1か見起こったら7番中心で。一の方はね。色がわからない。本当に。これだと一の方が噛まれにくいんじゃないかな。八の方が一心だったら噛まれるから、八守るじゃない。まあ、それは役職すかしら。7噛み抜かれたらね、多分、どうせ二白だから別に、黒だとは俺は思ってないから別に。噛み抜かれても今回白だから、強靭でしょ、多分これ。選択する意味別に普通にないやん、八番だって。イオンが白いと思うって言って、それで布石を打っていたっていうことなんやろ。で、私のところでも別に出てないんだから。1の芯で。あなたですよ、私だっての人材はないって見えるんじゃないの。まあ、村が多分負けると思うけど、どっちかの偽に黒を打たれて負けるとは思うけど、まあ、経験、3番、6番村だったら経験な。2番は多分絶対に、当人の可能性が高い。この位置であるにもかかわらずっていうところから。俺、先試合もしてこんなプレーを見られたりするから、それ2番が自分は素だよとか言って、なんかこう、全然。溢れる強人種。わざわざ片白で素村っていうわ。で、4番が、スムラっていうわ。1の方をより新目に見てるからなのかな。何なんだろう。全員が透かしてるじゃんって思うけど、私。いや、2番の方が重いんだよ。試合成績と、その位置で、スムラっていう。3回今日であったけど、なんか3回ともこんなんばっかりやって感じ。スキル的な問題があるけど、2番の方は、かまれないために、言ってる、強靭の可能性がある。片白でわざわざ言う必要がないから、スムラ透かす必要がなくて、守んなきゃいけない立場で、どっちかっていうと、村は、4番のように。わかんないよ、2番が村で4番人外かもしんないけど、しょうがないじゃん、客観的に見て、2番が黒いんだから、攻撃が。黒いっていうのは強靭の可能性があるけど、まあ、人外の攻撃をしてるんだから、もう。アーマーになってないアーマーなんだから。うん。スムラって言ってから、もう、全プレイヤーの発言が終了しました。いいよ。もうこれは、この試合は落としてもいいんだよ。2番が村だったら反省すればいいんだから。しょうがないじゃん。あと3番、6番もね、村だったら反省だよ。本当は。6
6番もその物言いだとね、村人って透ける物言いだから。投票が終了しました。追放されるプレイヤーは、1が死んだら1神って来ないと思うんだよね。7神は申し訳ねえけど、頑張るわ。うん。いや、陣内に見えるから俺今回、2番が悪い。5番さんに言っとくね。もし俺が狼、狂人だったら何もしようしんわ。普通に考えてそうやろ。で、だからそのプレイし続けるなら釣り続けるから大丈夫だ、安心しろ。したって言って4番さん言ってたけど、うん、2番が悪いんだから、もういいよ、この試合。その人狼とか狂人、どこにいるんだよ。2番が黙っててくれれば、2、4、5、9がまだあって、3、6はないけど、4分の1、3分の1くらいで、3分の1くらいだったんだよ。こんなプレイしたら、みんな釣りたがるわな。だから、そんなプレイをしたら釣りたがるからしないってはいいじゃん。なんで反省しねえの ?4 番さんっていうのは、普通の村で。あなたが村で迷惑かけたら謝ったらいいんじゃないの？じゃあ、騎士すかすメリットないし、あなたのアーマーなんて価値ないし、片白の人が、スムラスカスって、狂人に疑われる動きなんだから、セオリーとして。なんで1000試合もしてわかんないの？で、騎士って言って、だから、あなたのせいで負けるから、考え変わらなったら何度でもするから、大丈夫、大丈夫。普通目が覚めるまで、謝れるまで、釣ってあげるから。そこで2釣りをしてんの？片白なのに。いや、もう、あなたはもう狂人を死してるから。もう一回狂人だから、もうしょうがないじゃん。あなたはね、村の要素感じ取れねえから、もう2釣ったんだよ、例外的に。1の2周目の精査は良くないと思ったが、これからちゃんと考えて。攻めかなっていうふうに思ったが。俺はとりあえず1から紙が入らないんじゃねえかな。7紙入ったらもうしょうがない。まあ、しゃあないですけどね。いや、これね、1が死んだら多分7紙入るね。1が死んだら7紙。人狼に気をつけてとりあえずね、蜂を守ったものはね、蜂がそう簡単に多分紙でわかるんじゃない？ 1 がもうこんな偽死されてんだったら、前回でも蜂噛むんじゃない？ほんと7噛まれんだよな、これ。多分。だから2番のやってる行動がマジで無駄。これを村でやってるっていう。私はこんなことしてるのは人外じゃないでしょって知らないわ。うん。なんで噛まれりゃいいじゃん。うん。なんで、噛まれる動きしないの？昨夜は、これ1番死んだわ。7番。これ1番死んだわ。のプレイヤーが発言します。これ1番死んだわ。はい、6白でした。まあ、6を占った理由なんだけど、若干、1番の芯の下げ方が、うん、なんだろうと思って、まあ、2番黒で落ちてるんだったらなんだけどね。はあ、まあ今日は1番に行ってください。俺は正直2番って1番に必ず投票してくれる人物だったから。俺ともただ単に7が噛んだのかな。占いでもなかったっていう感じですね。1が色を見せたくなくて。なんか9番がぴょんぴょんなんか跳ねてましたけど、こんなろういいの、まあ、白い人いなかったですね、正直。うん。なんだろう、何で8噛まないの？もう3番って3、8のランテージをしているわけのわからない人物。うん、マジで4番になってる占い師がいたら勝てねえから、もう無理だって。てか4番も4番で、俺の後ろ先ではあるんだけど、なんかもう、まあ、一応最後の最後に騎士を浴び出した人物ではあるからね。はい、ああ、なら守っとけばよかったかな。6番は、まあさっき言った1がローだったらなんで噛まねえんだろう。うん、1、8、1がローだったら。はい。あっちをなんで噛まないの？知る人いなかったですね、自分に自信があるの？こんなにほぼほぼ芯切られてるような人は。3番が狼で、俺は3番が一番落としたかったけどね。正直、2番よりも。まあ、負けだね。2番がいるから負けだから、2番が悪いから気楽にやろう。2番が悪いから、すげえ気楽にやろう。1番つって、おそらく俺がしてくれてると思ってるから、1番をつって終わらなかった場合って、俺って必ず噛まれるから。うん、以上。9番のプレイヤーが発言します。霊能守らなかったのか。8番に言うけど6番を占うっていうよりも占い守りだから。じゃあなんで3番を釣りたかったの？2番なんか白だから3番占わないの？2番を釣ったことによって8番でどこでも占えるのに、なんで3番占わないの？いいよ8で、うん、そこがおかしいよね。いいよ8で。で、騎士を浴び出してるから、4番と狂人っていうのもあるんだ。それでいい。もう、8噛まないことが逆におかしいんだけど。9番ぐらいじゃない？いや、でもみんなの意見、2番は圧倒的に8の芯を置いてるけど。1を釣りたい。
8番って6じゃなくて9とか裏なんだけど、むしろ。あれ、8って9を疑ってなかったっけ？なったか。1は9はいらんって言ってんで、3番、6番。じゃなかったっけ？今日なんかこんなんばっかりで、全然色が落ちないし。無理だって。8が6を占うってことは、だから6を囲ってるのかもしれない。4番はね、強人かもしれないけど、まあ、村よりだけど、何で3を占うのか。今じゃないからもういいんだけど。心がもう疑問。白いところが全くなかった。8でいいよ。うん、8って。8番目線って3番が一番黒いんじゃない、うん、?3、8の何ページしてるの。しょうがない。8はもう守れないから、どっちみち持ってても。2番が悪いから、この試合落としてもいいから、もうしょうがない。発言します。潜伏したし、噛まれてねえし、もういいんじゃない。はい。4番が白でした。まあ、あのね、まあ、結局あの、2番が白っていうのをちょっと言ってもらった方が良かったんですけども、まあ、なら死んでるんでどうしようもないと。うん、で、まあ、あの、僕目線は、では、あの、占った理由っていうのは、まあ、そもそも4はあの、8が占われてたものだから、もう白が出たら角白になるし、黒が出たら黒でいいわと。で、あと僕はあの、9はちょっと別も、あの、白だと思ってるんで、盤面でね。うん、いいよ。8、9狼でも、8狂人、9狼でも、8狼、9狂人でも、あの、9は出ると。あ、自分の発言に僕しか出てない状態で占いして回ってきたら出る位置だと。いう思ってるから、まあまあ、占い位置ではない、少なくとも。もう絶対、狼ないわ、まだ行かなくても、もう、僕の時点ではかなり薄いから、ね。8、噛まねえんだ。だから、6、8か、まあ、噛まれねえから、8っていう、まあ、わからないけど。8が6占ってるから、6の方が多くなるかっていうと。あ、目で考えて。まあ、ちょっと、まあ、わからないけど。そうじゃない、意図的じゃないか、見たかったんで、7をレンガでもいいから、何が何でも噛みたかったら、1もあるけど。それぐらいかな。いいんじゃない？もう8で。な、昨日ね、8番のちょっと変なところで言うと、8釣り。絶対自分が噛まれるわって言ってたけど、あの、どういう目線で、例えば僕が狼だった場合、言うこと聞かねえんだよ、村が。本当に。で、僕が狂人だった場合、狂人だった場合に自分が噛まれるわっていう話してたのかな。じゃあどういう時に自分が噛まれると思って言ってるのかっていうのが聞きたかったな。1ってそんなに死んでおから出たっけ？ちょっとわからない。その8が自分が噛まれるなぁ、なんて。あれ、3番も8って言ってたか。ああ、3番も8ね。あの、そっち目線でもっていう思いながら、ね、聞いてましたよ。はい。まあ、8番入れます。3番のプレイヤーが発言します。ランキング8って8を押してたっけが。やべえな、これ。どうすんの、これ。わかんねえんだけど。ねえ、これ。とりあえず2番はプレイスタイルを見直さなきゃダメ。別にもう4が強人でももういいわっていうレベル。2番がそれを村でやってんだったら。で3番も機能しないでしょ。この通り。もう9番、お前いいよ。もう狼でも勝たすわ。こんな村ないでくるわな。俺もそうよ。こんな村ってか3番6番がマジで今度見つめ直して君たちは試合経験がねえからそんなガミガミ言わないけど、2番は1000試合もしててあれだから。もう。3、8だよね。ああ。8番の占い先がおかしいわ。これ8、6だろ、もうこれ。うん。9と3占わない8なんてまずおかしいわ。どう考えてもこれ。俺8って。4番のプレイヤーが発言します。まあ、これ3番が恋にやってるなら普通に通報したいんだけど、まあ、寝落ちかな。わからんけど。何言おうとしたんだっけな。そう、一番自分占うなって言ったじゃん。自分の白結果をみんなに知られても意味ないんだって。一番目線の黒位置を占えって言ったじゃん。なんで隠し色作るムーブをするの？いやー。一番にも理由があるよな。二番の色結果見せたくないって理由があるけど、まあ、初めいいんじゃない？占い先がわけわかんない。一だったら別に4占いはね、まあいいんじゃない？八番って3とか9とか占わないって6占ったってもう意味わかんねえから。二番に言いたいんだけど、二番ってさ、しないからもう。飛躍すかしてからの騎士 CO だよ。普通に炙り出しって見られるじゃん。君がアーマーの線なんか 100% ないし。で、2番を護衛しなかった5番はわかるんだけどね。人狼だったらこういうムーブしないでしょ理論で霊能守らんかったんでしょ。2番がマックス強靭に見えてたってことでしょ。これどこ詰めるんがいいの？ 3 番つったら、あ、ダメなんか。2人狼と1強靭おったら PP なんか。いやー。8、1でしょ。8番2周目すごいふわふわしてたと思うけど、1番絶対占うなっつったじゃん。わかんね
わかんねえ。5番、わかんねえよ。助けてくれ。5番のプレイヤーが発言します。うん。わかんないから今日8行きましょう。うん。8番だったら噛まれるでしょ。うん。でも噛まれてないんだから偽でしょ。うん。明日1守るんで。うん。8がおかしいところって9番は8番をこんなにね、怪しんでるのに、9番占わない。3番なんか3、8乱停止したんでしょ？にも関わる3番占わない。なぜか謎の6番占う。うん。1番わかんない。4番占ったのはまあ、私、隠し城作りたかった。まあ、100ポイントってまだわかるけど、8番の6占いがマジでわかんない。うん。潜伏はするわ。で、噛まれてないんだから。もういいじゃん。あ、1が2の結果を見られたくなくて、7を噛んだとも取れるけど、当人でしょ。1は明日守ります。もう、負けたらそれは8番が悪いと思います。占い先で9番と3番を占わないで、自分を偽師してる人を占わないで、なぜか6番を占うのがもう、もはや意味不なんだけど。誰か教えて。6番は何て言ったんだ？どっち派なの？ 8 派の ?1 派なの？よくわかんないんだけど。なので、わかんない。もう8番を実は守ってたけど、紙が入るかなと思ったら全然紙が入らない。7番が噛まれてるから、8でいいんじゃない？普通にパッと見村目線って8の方が新芽があるように見えるんだから、是が非でも噛むんじゃない？ 9 番、3番占ってないんだもん。しょうがないじゃん。うん。2番と同じ。しょうがないじゃん。うん。それを、なんで9番とか3番とか占わないんだってことだから、もう9-1だったら見事でいいんじゃない？うん。1番守ります。はい。負けたらそれは8番と2番が悪いから。うん。潜伏したり、占い先がちょっと悪すぎる。なので8番いきます。以上です。6番のプレイヤーが発言します。確かに5番さんの騎士の言う通りですね。なんで8番さん僕ら占ったのかよくわからないですね。そんなに怪しい点あったのかな。まあ、別にいいですけど。まあ、こうなったら5番さんの騎士が言う通り、1番さんの本当の占いの、信用度の方が上がりましたね。ってことで、まあ僕8番さん釣ろうかなと思いますね。まあ3番は多分まあもうしょうがないじゃん。占い先がわけわかんないとか、8番もなんか理由言ったのかもしれないけど、聞いてなかったからごめんね、8番ね。3番さんブロック。今回はね、真面目に聞いてなかった。8番さんどうぞ。全プレイヤーの発言が終了しました。若者よ。1番の4占いも変だけど、8番もなんか意図があったのかな。9、3が俺をぶったらいてるから6番占ったとかなのかな。よくわかんないけど、まあ8が死んだらまあ俺が先般だから許して。うん、1守っとくから。うん、4守りてえけど。投票が終了しました。3番投票できんの？追放されるプレイヤーは、まあ8死んだったらごめんね。2番がいたからもう負けだからごめんね、許して。人のセリフするのは良くないよ。俺6番占った理由説明したからね。白い人いないんだってこの村、本当に。うん、3番意味わからないでしょ。正直占いたくないから初日釣るべきだったよ、3番って2番よりも。うん、村でやったよ、3番釣ったほうがね。で、6番は、まあしょうがないよ。9度がさ、3度が占ってほしいんだけどさ、強靭線あるから2がこんなプレイするわ、3、6は役つかすわ、9番占ってもよかったじゃん。1番死んで2番強靭の可能性もあるでしょ。4強の可能性もあって、2番が村であれやって、4番が強靭であれやって、うん、じゃあ2番が悪いじゃん。結果的に見て2番があれ、釣られないプレイだと思ってるか。4番強靭であれやって、2番が村であれやって、じゃあ2番が悪いじゃん。もうしょうがないよ、もう。わかんねえから。もう7画目、7守りしとけばよかったな。2の色見られたくなくて噛んだっていうことか、もしれねえな、もしかして。わかって？まあ8番悪いね。6番も怪しかったし、できれば9占ってほしかったんだけど、あんなにぶったらいてんだから9占ってほしいんだけど、なんかもう分かんないんだけど、ぶったらいてる人をするよってないから、自分も死んだと思ってないから大丈夫理論、どっちかあったとシンプルに言ってほしかったな、はい、今回はっていう感じかな。ああ、8番噛まれてなかった理論なあ。7番守ってればよかったね。もう負けだね。夜が更けました。7番守ってればよかったね。人狼に気をつけて、騎士の方は言いながら、もう1の勝ち、1しかもう勝ち筋ねえから1守るわ。うん、2強にかけるしかないっていう。あのさ、2番村だったら1000試合してそのプレイってないんだけど。3、6が役出てる状況で、4番も5級出ろっていうのが、強陣だったのかもしれないけど、まあ3、6、
プラス2があれやってんだからもう無理よ。俺もどうせ出ざるを得ないからね。無理して噛まれたら乗っ取られたら意味ないからね。昨夜は1名の方が亡くなりました。まあ、PP なのかな。どっちなんだろう。のプレイヤーが発言します。おー、ドラマチック、うん、ああ、一番さん、俺占ってくれたね、ありがとうございます。ドラマチックな展開。で、5番の騎士が噛まれたんか。ドラマチックな展開と、ピピ4も ピピピ一番さんに知らされてるから3か9なんですよね。まあ、9言ってることは、うん、6番はね、もう新車かもしれないがね、俺のパッション感じてくれたからね、頑張ってほしいけど、ね、頑張ってほしいけど。4番の強靭仕様なんだろうな。まあどうせわかんだろう。一番で。6が白やし、私ブルーし3が黒やろ。で、1が黒やったら4が強靭やろ。2、1番目が形成されてるんやから、強靭が、白もらってるっていうところやろ。うん。なんかもう今日3でいいや。1番のプレイヤーが発言します。はい、僕は9がずっと白いと思ってるんで、3と9、6白だったから、3、8狼の、4が強靭使用してるんで、4強靭でも、まあ、3つってもそのまま終わりで勝ちと。うん、でも、まあ、まあ、それも3なんですけど、9番の、ピュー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 言ってる音はね、なんかスピーカーの音がマイクに入ってるんじゃないかなと勝手に思ったんで、スピーカーを喋るときは切ったらいいかもしれないですね。うん、3番入れます。3番のプレイヤーが発言します。うん。まあ、さっきはね、ちょっと寝落ちしてましたわ。すいませんね。うん。まあ、3、8ローでね、3、8ランとかいいと思いますか、うん、ないでしょ。で、まあ、とりあえず4、6確証で、まあ、4が強靭って言ってるんだよね。今日間違ったら、まあ、もう多分、負けですよね。1、9、どっちかですよ。だから1が真だったら9入れてね。うん。で、9が村だったら1が人類だね。まあでも4が強靭だからな。4の意見は全く、参考にならんしな。まあ一応4が入れるって言った方と逆に入れようかな、じゃあ。1級でね。4番のプレイヤーが発言します。これ1級ローローじゃないの？1級ローローの9番が8番のすごい審査げしてるから9番狼で1番狼だろうなって思いながら、あ、もうこれ違うんか。3、8ローローなの。負けたくないよ。自投票します。自投票します。8番狼に見えませんでした。ごめん、ごめん。1番狼でしょ。相方いるなら自分に入れてね。あ、でも、これ2番で落ちとるかもしれんってことか。きっちり、自投票します。え？これ。投票が終了しました。4番に入れてもよかったけど。追放されるプレイヤーは3番の遺言を発表してください。あ、98？ 4番強靭だから負けね。うん、どっちみち負けね。169が入れてるね。あれ。あのさ、2番のプレイってマジでねえわ。4番さんは。なんでこんなやつがプレイ、1000試合もして、こんなマナーが守れないっていうか、当たり前のことが守れないで、騎士を守れないやつらばっかなんだろう。自己中が多すぎんだけど、チームプレイして、騎士を守るんだっつうの。どっちだろうね。そう、1が死んだったら、で、まあ、1人狼落ちてるんだよね、これ。うん。で、なんで7を、そういえばね、防衛してないのって感じなんだけど。寝落ちしてたからね、それ指摘できなかったけどね。今指摘したところでってこと。いいよ、もう。あっちの9占いとかしろっつうのよ。まあ、とりあえず、4番さん近くだね、多分。だから9占いなんでしねえんだろう。夜が更けました。釣り寄ってないから、あれ理論じゃなくて、9ってなんか怪しいじゃん、初め線。占っていいんだっつうのよ。今回のは、占ってよかったんだけど、今回の9っていうのは。だから占いって言ってのに言うこと聞かねえんだもん。
それより理論に該当しない感じのなんか、ぶったらい方してんだから、占っていいよ、こんな。言ってんじゃん。10度か3度かわけわかんねえんだから。うん。だからもうよ。夜が明けました。一番もなんでこうくっそ真面目に、土星地球占わねえから負けんだよ。占いじゃん。のプレイヤーが発言します。黒でも遅いよ。うん、あのさ、一目線で、四が今日で、一番のプレイヤーが発言します。一二だったのかよ。知らんかったわ。九が狼でした。だからまあ九八か。四が今日だったらもう負けなんで。一番だったらね。一番視点九番占いよ。四番のプレイヤー。一番視点は九だろ。絶対にするよってんだから。何があっても九だろ。分からんからそういうのやめて。本当に。でもね、1、2、ロー、ローでしょうね、これね。2番が、もうその、釣られてる時点で、1が初日に囲って、7の霊能結果落としたくなかったってことでしょ、これ。よかった、3番で終わらんくて、自動票します。とにかくひどいわ、占い師の占い詐欺がマジで。ほんと、8や9とか占っていいんだっつうの、むしろよ。一目線は9じゃないとおかしいし、訳すかすやつが多すぎるんだ。勝てるわけねえだろ、こんなのよ。もう訳すかすやつがマジで多すぎて勝てねえわ。初日の神1だと1、2だね。今思えば。4番のプレイヤーが発言します。ねえ、もう1番さん信じてよ、もう本当に。自投票しますっつってんじゃん、これって。8番が悪いんだ、潜伏するわ、9、3、占わねえわ。何考えてんだろう、もう。1、2だったね。わかんねえ。だから、1行けばよかったのに。わからん、もう1番も信じて4番入れとけばもう、スラって終わったのに何してんの、これ。3人喋れるの？いや、もう火事だよ。あ、じゃあ、次の人どうぞ。1番。のプレイヤーが発言します。あ、もう勝ちです。ね、まあ、ただパッと分からなかったんでね、4が村でもこの強人強人でいいって受投票までできるのかっていうのがパッと分からなかったから。あのさ、もう占い先が悪すぎんだけどよ。のプレイヤーが発言します。8番占って新名出せ9占いよ。占い先がなんでこんなに悪い占い師ばっかなんだろう。6占いってマジで何なんだよ、1番よ。9度か占っとけよ。なんでこう占い先がイメージ通りな占いしてくれねえんだろう。潜伏するわ。しなくてもいい潜伏するわ。で、新芽も取れねえ状況で。あのさ、まだまいでえんだけどよ。村がこんならったら勝てるわけねえだろ。こんなに訳すかす奴らが多かったら。3級とかよ。もうマジで反省してくれよ。3-9、3-6とかの話とか、まあわかんないけど聞いてたら、初心者っぽい挙動がある人がいるときに潜伏するもんじゃないだろう。俺はもう潜伏せざるを得ない人と人以外は、ちゃんと周りの状況を判断しろっつうのよ。プレイスキルとか見ながら話の内容聞きながら、俺は危ないなと思ったら、なら守りゃよかったな。一人もあったんだね。しょうがねえわ。夜が明けました。いうこと聞かねえから、こう、ま、全然いい。昨夜は3番、6番、まあ俺も、まあ守んなかったから、騎士が、守んなかったからね。ゲーム終了。うん。一進行だったね。